勉強ララララ勉強人生これ勉強おあんんこれは黒のブラジャー。うん、人生これ不可解。いや勉強勉強やだおいそういえばね、昨日おいしい店聞いたのよ。え、教えて。どこどこ？見つかりませんように。しかし勉強になるな。さーてと帰るかっと。じゃん。これも電気ついてるな。あれ、スイッチがない。コンセント抜けばいいんじゃん。オッケー、使ってない電気は消さないとね。会社の経費を考えない人ばっかりなのに、君って本当に優秀な人ね。いや、そんな、社長落ち着いて、いけません。備蓄見えてますよ、なんてね。そうっすか、いいんすか。君をつったく女の姫、どうしました、社長。誰よ、サーバーの電源抜いたの。うわー、嬉しい、消しといてくれてありがとう。はーい、私でーす。なんてことしてくれたのよ。3ヶ月もかけて作った大切なソフトをよくも消してくれたわね。納期は明日なのよ。待ってくれても1週間。どうしてくれんのよ。あの、メモとかなんか取ってなかったんすか。俺なんか大切なことはほれこの通り。電源の消し方を間違えなければデータは消えないのよ。なんてこと。うちの損害はこんなもんじゃない。このメモは、このメモはな、俺にとって命より大切なものなんだ。お金じゃ買えねえんだよ。しまった。消えなさい、私の前から。少しは見どころがあるかと思ったけど、やっぱりあんたは最低の男よ。許してください、僕を見捨てないでください。こんなに迷惑をかけてこのままいなくなってしまうなんてできません。それは一人前の男が言うセリフだろう。何でもします。靴を舐めろと言われれば舐めます。ケツを拭けと言われれば喜んで拭きます。お金には困ってないでしょ。こないだ当たり屋やって100万稼いだから。全部使ってしまいました。この極つぶしが。はい。電源、無駄だよ。断言だよ。
もうダメだ、間に合わない。あのソフト作るのに3ヶ月以上かけたんだもんね。我が社創業以来初の敗北を喫すか。社長社長、何よ大声上げて、頭に響くじゃない。みんなもうちょっと来て。これを見てください。どれ、どうしてこれ、金太郎が消しちゃったソフトじゃない。なんでここにあるの、誰かバックアップしといたの。いえ、金太郎くんが持ってきたディスクを走らせたらこれが。なんだと。そっか、あたしたちは金太郎にからかわれたんだ。あいつこのソフトをちゃんとディスクに入れてからわざと電源抜いたのよ。ソフトが消えて慌ててるあたしたちを見て腹の底でせせら笑ってたんだわ。妙に腰が低かったりすぐ謝ったりしたのもあたしたちをはめる芝居だったのよ。ゆるさん、金太郎はどこ行った。さっきまで玄関を掃除してましたけど。ぶっ殺す。ちょっと待ってください社長。ええ、これ私たちが作ったソフトと違います。何ですって。クライアントの注文通り要求は満たしてるんですけど。ちょっと見せて。本当だ、違うわ。しかもうちのよりもはるかに使いやすい、楽しいというか、イメージがすんなり形になるって感じ。こんな切り口があったのか。見てるだけでも分かりやすいわね。これなら初心者でもマニュアルなしで使えそう。うん、面白いアイディアだわ。あ、見て、デリートのアイコン、データを捨てると鉢植えの花が育っていくわ。上のところでウィザードが演算手伝ってる。かわいい。すごくいいセンス。一体誰が作ったの。あの、これもしかして金太郎が作ったっていうの。嘘。あ、彼、口だけじゃなかったみたいですね。すごいわ、これだけのものを一週間で。そういえば、ちょっと教えるとすごい飲み込みが早かった。大江金太郎、バカでいい加減なやつだと罵られ、いずこともなく去っていく。しかし、実は私たちよりはるかに優秀で、責任感があり寛容であったと。冗談言わないでよ、ちょっとかっこよすぎるわよ。できすぎた話だわ。彼、玄関で掃除してるって言ったわね。確かめてやる。いない。何ですか。あ、こちらの会社に帽子をかぶってマウンテンバイクに乗ってらっしゃる男の方がお勤めされていませんか。それ金太郎のことね。先日とても困っていたところ、その方に100万円お借りしたのですが、どこのどなたか名前も告げずに行ってしまわれて、ここに出入りしていらっしゃるのを見かけまして、もしやと思いまして。私があげた100万をポンと見ず知らずの老夫婦に。社長。社長どちらへ。お願い、お願いって社長。金太郎、あなた本当はまだ間に合うわ。